どうもこんにちは、まなです。皆さんお肉はお好きですか？まあ私普通に食べ物の中で一番お肉が好きなんですけど、まあお肉って言ってもなんか種類がいっぱいあるじゃないですか。豚肉、牛肉、鶏肉、あとはなんかイノシシのお肉とかカモのお肉とかなんかいろいろあるじゃないですか。まあ私は鶏もやっぱ好きなんですけど、やっぱ一番好きなのは豚肉ですかね。皆さんは何のお肉が好きですか？で、まあ、今日はお肉を買ってきました。で、まあ、普通のお肉じゃないんですよ。多分ほとんどの人が食べたことがないお肉です。アマゾンで買ったんですけど、まあ普通に過ごしてたら絶対食べないと思うんですよ。てか日本にはスーパーとかに売ってないと思うんですよ。多分見たことないんで多分ないと思うんですけど、で、まあ私普通にまあ豚肉、牛肉、鶏肉は食べたことあるんですけど、イノシシのお肉とかなんかカモのお肉とかなんか動物系のお肉、動物系じゃねえや豚肉も動物だじゃなくて動物っていうかなんか獣的な感じのお肉は一切食べたことがないんですよ。なんですけど、まあ今日はちょっとサムネにもあったようにワニ肉を食べていきたいと思います。もうイノシシのお肉とか通り越してワニ肉ですからね。すごくないですか？もう私 YouTube やってなかったら絶対食べなかったお肉ですよ。を、まあ今日は食べていきたいと思います。では早速ワニさんを呼びたいと思います。おーい、ワニさん。普通に冷凍だったんですよ。で、まあ食べるんで解凍したんですよ。今ちょっとプニプニしてるんですけど、やばくないですか？ちょっと待って、本当に嫌だ。この手があるじゃないですか、これ見るとなんか怖いんですよ私。まあ、ちょっとこれ袋の中に入ってるんでちょっと見づらいと思うんで、ちょっとお皿に移していきたいと思います。はい、じゃあこちらに出していきたいと思います。まあ死んでるってわかるんですよ。死んでるってわかるんですけど、なんか動くんじゃないかなって思って超怖いんですよ。このなんか袋に書いてある絵も嫌なんですよ。このワニさんの絵、これも嫌だ。このマジ爪とかリアルすぎる。リアルっていうか普通にワニなんですけど、リアルとか何にもないんですけど。これ骨ですね、多分。この白いやつは多分骨だと思います。マジこれ食べるとかありえないんだけど。
あのこっちにしたいんだけどできるかな。動物園とか行くじゃないですか。ちょっとこっちやだな。じゃあ反対にしていいですか。あーやだやだやだ。あのこの手が見えなきゃいいんですよ。ここだったら大丈夫。あのよく動物園とか行くじゃないですか。私あの蛇とかも大嫌いで、あの本当にあのよく蛇って触れるじゃないですか。なんか触れるみたいな、記念撮影できるみたいなとこがあると思うんですけど、私一切触れないんですよもう本当にウサギとかしか触れなくて。じゃあちょっともうワニ肉とは多分これ以外では多分買うことないと思うんでちょっと触れることがないと思うんで、せっかくなんでちょっとワニさんと握手をしていきたいと思います。ちょっとゴム手袋するんですけど、超怖い、本当に怖いんですよ。分かってるんですけど、爪すごいですねワニって。なんかめっちゃカッチカチ、やばい。ちょっと慣れた。あー、じゃあちょっと持ってみたいと思います。あーあー、ちょっと待って、あーあー、ちょっとやだ、本当にムニムニしてた。こっちのが、こっちはもうカチカチなんですけど、まあいいや、もう嫌なんでもう早速これをまあ焼いていきたいと思います。はい、じゃあ早速ワニさんを焼いていきたいと思います。ワニさん、いってらっしゃい。ここがもうブヨブヨしてる、おててが。なかなか焼けないんじゃないですかちょっと、おびっくりした。じゃあしばし待ちたいと思います。はい、さっきまではここにあったコンロを使ってやってたんですけど、ちょっとあまりにも焼けないんで、フライパンで酒蒸し的な感じにしましたまあ煮物的な感じですじゃあちょっと早速開けていきたいと思います。いきます。じゃじゃーん、うわー黒い。
匂いは完璧です。でもちょっと見た目がグロいですじゃあちょっと早速お皿に持っていきたいと思います。うわーうわーやだーやばいー、なんかこのおててが膨らんでるさっきよりもめっちゃでかくなってる。しかもこれ骨やばくないですか。音聞こえますかめっちゃ硬い。もう骨なんですかねこれ。なんか普通に鉄みたいな感じの音がしますじゃあ早速食べていきたいと思います。いただきます。なかなか切れないちょっとしか切れなかったんですけど、じゃあ早速食べていきたいと思います。いただきます。うん、結構歯ごたえがあります。普通のお肉より。で、ちょっと味付けが濃かったのか、でもニンニクも入れたんですよ。なんかニンニクの味がちょっと強いですまあでも普通にお肉の、普通にお肉ですまあこの見た目があれですけど、まあこれがなければ普通に何の肉だろう。ちょっと歯ごたえがある。まあ普通に豚肉とかと一緒ですなんでも美味しいです。うん、でもこれ結構骨なんですけど、結構骨がでかいんで、あれですね、本当に食べれるのが少ないみたいな本当に多分この辺ぐらいしか多分食べれないと思うんですよ。真ん中からこっちしか。うん、まあここは絶対食えないんであれですねなんかあれ、これいくらしたんだっけかな。結構高かったんですよこれなんでちょっともったいないかなっていうのもあるんですけど、まあでもまあすごいいい経験になりましたワニの肉皆さん、実はこれだけじゃないんですよ。もう一つあって、まあワニ肉なんですけど、生のお刺身があるんですよ、ワニのやばくないですか、生ですよじゃあちょっと一旦これを片付けたいと思います。パチン、はい、片付け終わりましたちょっと私パチンってできないんですよこれなんでちょっと口で言いましたじゃあ早速第2のワニさんを呼んでいきたいと思います。ワニさん、ほいほーい。あれ、え、どこ、ここだよここ、僕が第2のワニだよ第2のワニさん来ました。まあちょっとこの袋の上だと、上、袋の袋があると邪魔なんで、ちょっとお皿に盛りたいと思います。じゃじゃーん、こちらがワニのお刺身ですまあ普通に、なんだろう、まあ普通ですねなんかこれおしゃれに葉っぱがついてますで、なんかワニのお刺身をなんかワニサっていうみたいなんですよ。私初めて知りましたていうかワニのお刺身があるっていうことも初めて知りましたでは早速食べていきたいと思います。
いただきますでもこれちょっと見た目なんかハムに似てません？うん、なんか若干獣臭がするじゃあいただきます。なんかさっきの方が食べやすかったなんかこれは結構好き嫌いあると思います。私あんま好きじゃないですねなんか結構さっきも歯ごたえがあったんですけど、それ以上に歯ごたえがありますすごい硬い。うん、はい、まあこんな感じでワニ肉を食べてみたんですけど、まあ私が思っていた以上に普通にまあ美味しかったですまあ多分味付けの問題もあると思うんですけど、まあ普通に食べられました。もっとなんか獣臭的なのがするのかなって思ってたんですよ。なんですけど全然しなくて、普通に料理に出されたとするじゃないですか、ワニ肉って言われなかったら多分普通に食べてますよまあ多分ワニ肉って言われたらちょっとえみたいな感じになると思うんですけど、まあ普通にワニ肉って言われなかったらまあそのまま多分食べてますねまあそれぐらい普通に美味しかったですまあじゃあ今日はこんな感じで終わりにしていきたいと思います。ありがとうございました。バイバイ。